卵焼きとウインナーとおにぎり食べる。えい。炊飯器、10個穀米、5穀米握る。おにぎり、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 顔面、おにぎり。はい、完成。最後。ケチャップ。禁断のマヨネーズ。いただきます。ウインナー。最高。眉、卵焼き。うまっ、熱々。眉。